カレー教えてほしいのレシピ。はい、わかる？教えます。カンボジア？カンボジアのカレー。はい、これカレー。おお。 5個6個くらい。いる？これ5、6キロ肉ね。さつまいも。さつまいも。入れたら甘い、すごい甘い。これも甘い。これも甘いんやね、カンボジアのカレーってね。ね。ママありがとう。助かった。はい。はーい。オッケー。ママ助かった。